イライラや怒りが湧いた時にどのように対処していますか？もしあなたがカーッとなって後で後悔したり、イライラや怒りを溜め込んでストレスを抱えてしまうというそんな方、ぜひこの動画は必見です。 Google の Search Yourself で開発されたシベリアン北鉄道についてご紹介していきたいと思います。どうぞ最後までご視聴ください。このシベリアンノースレイルロードとは、ストレスやイライラ、怒りが爆発しそうになった時にこの SPNRR の段階を踏んでいくことによって落ち着いて対応できるようになるというもの。今日は Google の The Searching Yourself SIY でのマインドフルネス練習メソッドとして取り入れられているシベリア北鉄道、このシベリアンノースレイルロードとは、ストレスやイライラ、怒りが爆発しそうになった時に対応できるようになるというメソッドでございます。で、このシベリアンノースレイルロードのこの SPNRR の段階を踏んでいくことによって落ち着いて対応できるようになるというものです。実際に自分もこのシベリア北鉄道というのを1週間、最初1日のつもりだったんですけど、1日じゃ効果が全然わからなかったので1週間続けてみました。で、このシベリア北鉄道というのはどういうものかというと、まずストップ、止まる、怒りやイライラ、ストレスが湧いてきた時にストップ、止まる、ここは非常に重要で、一旦衝動的にならずに止まって一旦停止します。次にブレス、深呼吸をします。この時に大きくと3回ほど長く息を吐くことで副交感神経が優位になって落ち着きやすくなると言われております。このノーティス、気づく、イライラした時やストレスが溜まっている時に自分の体の感覚に向けてみると、肩が力が入っていたりとか、心拍数が速くなっているとか、呼吸が浅くなっている、そのような体の状態、それに注意を向けていきます。そしてリフレクト、内省する、熟考する。なんでそのようなことが起こったのか、その原因について深く考えていきます。例えば本当は友達に嫌なこと言われたりして、それがもしかしたら友達は悪気はなかったのかもしれないなとか、なんであんなこと言ったんだろうなど、深くその出来事に対して考えていくという段階です。次にレスポンド、反応する。この4つの段階を踏んでいった中で、自分がどのように行動するか、反応するかというのを冷静に客観的に決めていきます。自分がこの1週間これを試していきました。最初1回だけやればいいのかなと思ってたんですけど、どうもこのマインドフルネス練習メソッドというだけあって、何度も繰り返し練習すればするほど効果が出るようになると言われてるらしくて、怒りが来ないかなとか待ってたんですけど、なかなか来なくて、で一つすごいイライラ怒ってしまいそうな時があったんですけど、やっぱ実際に自分が試してみて、怒りが湧いてきた時、例えば上司にすごい嫌なこと言われて、じゃあそういう時にどういう段階を踏んでいくかっていうのをやってみたんですけど、まずストップ、止まって一旦はい、何も言い返さずはいって言って、で次に深呼吸して、これは怒られた後にやりましたけど、深呼吸をしてちょっと落ち着けて、であの時体がその時はちょっと理不尽なことだったんで、肩がイライラして肩がなってたなとか思いました。で呼吸もすごく浅くなってました。でリフレクト、内省する、なんであんなこと言ったんだろうとか、
自分に理不尽なことだったんですけど、自分にも非があったし、まあ上司もこう焦ってイライラしてたんだなっていう、その風に僕は考えました。でレスポンド、反応する。この時に僕はこれごたごたを怒られてそのままにするんじゃなくて、なんかもうこう怒りとすごく距離を取れていて、でもう上司にさっきはちょっと自分もこうですいませんでしたってすごくこう冷静に謝ることができて、でも後腐れもなく怒りが収まったというか、怒りとすごく距離を置けた、そういう感じになりましたね。で本当この最初日やった時はまずこの SBNRR がパッと出てこなくて、でその考えてるうちになんかこの怒りってバカらしいなっていうか、自分がイライラしてることってバカらしいなとか思ったり、こうその怒りとの本当距離をすごく取れる、そこが一番のポイントじゃないかなと思います。こうやって考えてこの段階をもう踏んでいってるうちに、だいたいもうこの辺ぐらいで怒りはもうなくなって、この辺ぐらいでこう怒りを客観的に見れてる自分がいて、でここのレフテクト、内省するで後にイライラが残らずこの反応するで人間関係も良くなる、そんな風なメソッドだなって思います。本当にこのシベリアンノースレールロードは本当にすごい Google の The Search na Self、SIY が開発したマインドフルネスの練習メソッドなんですけど、すごいものを開発したなと思いましたね、正直。これでもう怒ることがそうそうなくなるんじゃないかというぐらい、あると思いますけど、この 12SBNRR のこの段階を踏んで何度もこう繰り返し練習する。怒りが来た時にやる。また後でもいいです。後で思い出して、あの時のことをこう思い出して練習する。そういったことでもすごく効果がどんどん上がっていくって言われてます。このシベリア北鉄道を1週間試してみて、自分なりの結果は効果があるので、効果は練習すればするほどどんどん上がっていくものだなって思いました。練習あるのみ。皆さんも本当このまず SBNRR のこの段階を覚えていただいて、ノーティス、レフテクト、レスポンド、これ覚えていただいて、インターネットとかでもGoogle シベリア北鉄道って調べたら多分こう出てくると思うんで、ぜひ皆さんもこのマインドフルネスの練習メソッドとして試してみてください。どうもありがとうございました。この動画を気に入っていただいたり、心や体を整えたいという方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。シベリアン